こんにちは、粟田洋介です。今日はこの小さいピンクのキャンバスにアクリル絵の具で絵を描いていこうと思います。絵が完成しました。これは父の部屋というタイトルにしました。もうすぐ父の日ですね。子育てって本当に大変だと思います。まあ私は子供ではありませんけど、父の日は世界中のあらゆるお父様方に感謝したいと思っています。最後までご覧いただきありがとうございます。この動画が良かったと思った方はぜひチャンネル登録の方もよろしくお願いします。ではまた次回お目にかかりましょう。さようなら。